見えないよ。川瀬。川瀬にこう見える？見えますね。体はちょっと強い。あれでしょ。だから最近ずっとここで体とずっと来てるわ。そう。ずっと見てる。口から見えたりして。そうだね。なるほど。ずっと撮ってらっしゃるけど、みんなカモじゃないですか。カモいたか。あの子か。綺麗ですよね。綺麗だね。あ、それはもともと綺麗ですよね。見えないですよね、不思議な。特に自分の男の子決めたんですよね。父さんの名前みたいなね。小さい魚おりますしね。本当に楽しいですね。おりますよ。餌がある程度魚も食べられる。一匹ぐらいだったら、1羽ぐらいだったら、多分自分の餌になると思う。だから何羽もいったらね、ちょっとまずいかもしれない。カメラ見てくれなかった。